こんにちるちる商業ビールレビューサイトちるちる記者のほぐしみと綱吉です。本日の企画はこちら、ビールオタクに聞いた再読して魅力にドハマりした作品5選。はい、はい、ね、もう皆さん多分そうかなと思うんですけど、はいはいはい、まあ、やっぱり過去の自分ってね、一番信用ならないなと私は、そうですよね、わ、はい、かります、わかります思うわけですよ、うんうんうん、ってことは、なんかその昔、一回ね、そのビールハマりたてぐらいの時に読んで、はいはい、なんか、ってなんかすごいいいのはもちろんわかるけど、うんうん、なんか自分的にはって思っていたものをもう一回読んだらめちゃめちゃハマったことって多分みんなあるんじゃないかなと思って。そうなんですよね、なんか趣味とか癖とかって変わっていくものだから、はい、そうです、そうです。それで今回ちるちるのね、社内で、はい、記者たちにそういうビールがあるかっていうのを調査したところ、かなりの数出てきましてさすがだ、はい、でちょっと今回はそちらをはい、ちるちる記者の懺悔とともにちょっと作品を紹介させていただければと思います。全部で5作紹介しようと思いますので、はい、それでは早速やっていきましょう。はい、まず1作目に紹介するのはこちら、中村澄子先生の同級生です。おこれがそう、これがなんですね。じゃあ、こちらの記者さんの再読で名前った理由をお願いします。はい、はいはい、ちょっと読ませていただきます、恋する気持ちに理屈とかないっていう流れが自然に理解できるようになったからです。ストーリーで全部説明してくれる分かりやすい構成も最高だけど、読者に妄想する余地を与えてくれるような幅を持たせた世界観にハマりました。昔読んだ際にも良かったと思ったものの、読むだけ読んで以上っていうもったいない読み方をしていました。先生があえて描かなかった部分を楽しむ力が身についてから読むと余韻に浸りまくりで最高でした。泣き泣きと泣いております。この記者さんも泣いてますね。でもこれ確かにこの妄想する余地っていうところがなんかポイントだなと思って。いや、同級生ってそうですよね。そう、なんかあえて書かないからこ そなんかこうね、余韻も残るし、うんうん、考えさせられるし、あの時なんて言ったのかなとか。そう、そこがいいんですよね。なんかもちろん書いてくれたとしても、うわ最高ってなると思うんですけど、ないからこの空欄のところが気になって、でまた読み返す理由にもなりますし、味が噛めば噛むほど味が出るみたいな。そうですね、なんかだから目線のやり取りだったりとか、うんうん、なんか目で何か伝えようとしてるっていうところも本当に魅力かなと思いますね、うんうん、ぜひちょっと再読皆さんもしてみてください。続いて2作目はこちらです。あがた糸先生の僕は君の言いなりです。はい、じゃあこちらも理由をお願いします。はい、こちらの記者さん、第一印象はじっとり薄暗い雰囲気で、ひたすら受けが攻めの言いなりになる SM っぽい話でした。しかし再読してみたら、至ってピュアな恋の目覚め話ではと印象が変わりました。攻めの心情の変化を丁寧に追ってくれるので、けなげで一途な先輩にズブズブと溺れていく様が露骨で、むしろ微笑ましく思えてきたんです。プレイ自体は結構アブノーマルかつ、序盤は受けがかわいそうなんですが、攻め視点で恋に落ちる過程を追体験するのにもってこいの良作でした。誤解してごめんなさいだそうです。すごい謝ってますね。確かにでも視点の置き方によって作品の捉え方が全然変わるっていうのはあるなと思っていて、はいはいはい、結構確かに受けにフォーカスしちゃうと、うんうんうん、なんかわーって思っちゃう内容でも、うんうん、攻めのね心情はなんかその行動に現れてない、なんか攻めの内心とかに気づくと、はいはいはい、急にキュンキュンすることってあるじゃないですか。じゃあそれがあったんですね、この記者さんは実際に。そうですよね、で結構なんか変わっ180度変わってますよね、印象が。すごいな、うんうんうん、SM っぽいっていう、まあ、そこが もちろん設定としてあると思うんですけど、うんうん、その捉え方ですよね、またそうですね、変わってくるっていうのが、まあ、2度読んだことによってっていう、気づけた。SM のね、S はサービスの S とも言いますから、それにきっと気づいたんじゃないかなと思います。こちらね、続編も出ておりますので、ぜひぜひ合わせてお楽しみください。3作目に紹介するのはこちらです。はい、スカーレット・ベリコ先生の4代目大和達之です。はいはいはい、はい、こちらもね、結構いろいろ、はい、語ってくれましたね、うん、はい、再読で沼った理由が、攻めが父から、性的虐待を受けていた過去が辛くて辛くて、最初はそのショックが大きくて、作品自体に少し苦手意識を抱いていました。ですが他の作品でケツ抱き受けにはまり、再読してみたら、はい、あれ全然美味しいなと
トラウマさえもかっこよく救済してくれるスーパー受け様の包容力に惚れ直しました、で商業BLの海を漂ううちに攻めのアナルはコンクリで固めておけ派から、可愛いかける男前カップいいなと性癖が広がっていき、いろいろあった上で今は唯一無二の相手と出会い自分を取り戻せた状況に燃えるようになったそうですはい、こちらの作品はとにかくストーリーがいいので、うん、一部だけで判断するのは軽率だったと反省しているそうですこれも結構激アツの反省文が届いてますけど、いやこれあれですね、完全にもう性癖が広がったからですね。そうですね、すごいすごい、わかりやすく攻めのアナル、確かにそうですね。やっぱりやっぱ BL 最初読み始めた頃って攻め様でかスーパー攻め様を求めがちなんですけど、やっぱりこのスーパー受け様っていい言葉ですね。いいですね確かに包容力もでかい、もうどでかい愛で包み込んでる受けの、あの姿が見れる BL っていうのも、いいです。なんか行くところまで行った、なんか悟り開いてますね、この方記者さんすごい面白いそうだってもう最初はちょっと怖いみたいな、ちょっと辛いっていうところからのもう萌えに消化されていくっていう、その感じ、もうこれ自体がストーリーみたいになってて、めちゃくちゃ面白いですね。なんかいい話、貴重な話を聞かせていただきました ね。ぜひぜひこちらの作品、実りの手というあのベリコ先生の別作品のスピンオフになっておりますので、合わせてぜひお楽しみください。続いてはこちらの作品です。阿賀直美先生、及川京子先生の、鬼と天国シリーズでーす。はい、こちらも有名作ですが、再読で沼った理由は、はい、初めて読んだ時は攻めの天国先生の思考回路が読めず、何を考えているんだこの人はとさながら宇宙猫になってしまったり、青木先生の過去のトラウマがあまり深く理解できませんでした。しかし再が発売されたタイミングで上下再と3巻まとめて再読してみたところ、上巻の序盤で青木先生のことをかわいそうでかわいいとめでていた天国先生の気持ちが手に取るように分かるようになっていて、己の成長を感じました。だいぶ荒散らな気はしますが、一貫して天国先生の行動は青木先生の愛ゆえのものだと気づけて本当に良かったです。はい、だそうです。そう、なんか私この記者さんには結構なんか、はいはいはい、共感できます、わかるなってところがあってはいはい、はい、確かに本当にあのこの保健医の、ね、うん、天国先生はすごい食えない攻めなんですよ。何考えてるか分かんないし、はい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 、結構そのなんだろう、青木先生のこう心のあんま踏み込んでほしくないところにズカズカ侵入してくるから、うんうんうん、なんなんだこの人はって私も思った覚えがあるんですけど、はいはいはい、いや後半どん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 ね、なんか明らかになっていくし、なんかそれを踏まえてから時間経って読むと、うんうん、なんだ最初から天国先生って青木先生大好きじゃんって多分なると思います皆さん。あ、じゃあ結構こう読み解く力がもう身についていたというか。そうですね、自分の成長によってね、このより登場人物の心情がそうです、ね、分かるようになって、なんか食えない人間へのなんかこう、うんうん、理解がなんかついたんじゃないですか。いやでも確かになんか一種のこう BL 的思考というか、うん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 、必要なところですもんね、 BL を読む上では。読解力が成長があったということ で、 でもそれが分かってより楽しめるってめっちゃいいことですね。いやそうですね、でこちらね3巻まとめてありますので、はいはいはい、結構ボリュームあるんですけど、うんうん、ぜひ一気に読むとなんかいいかなと思いますので、ぜひぜひ楽しんでみてください。最後に紹介する作品はこちらです。はい、はい、原田先生のヤタモモシリーズです。これもね、なんかちょっと意外な気もしますが、はい、私も好きな作品ですね。お願いします。再読で沼った理由は、初読の際はつかみどころがなくて、タンポポの綿毛のようにふわふわ生きているももくんにしっかり者のやたちゃんがどうしてそこまで執着してしまうのかが正直あまり分かりませんでした。またももくんのやたちゃんと出会うまでの描写がかわいそうだった印象が強かったのですが、年齢を重ねてから読むとももくんの愛くるしさに気づき、ありえないくらいハマってしまいました。こんな可愛い成人男性がいて止まるかよ確かにで、それからももくんみたいな男に振り回されまくってる後派年下けなげなやたちゃんもラブリーでキュンキュンしました。初見の時と180度違う感想になったので、読み返してみて本当に良かったなと思いました。だそうです。
いやちょっと途中共感してしまいましたが、いやももくんかわいいですよね。いや本当にでも確かにももくんの可愛さってちょっとこうある程度年齢重ねてからじゃないと気づけないところがあるというか、はいはいはい、そうなんですよね。あの可愛そうさが勝ってしまうっていうところもしかしたらあるかもしれなくて、そうなんか結構本当にポンコツって言ったらあれですけど、うん、ポンコツだからこそ大人のおもちゃにされちゃってるじゃないですか。そうなんですよね。そう、可哀想なところでも、そういう子を可愛いと思える、うんうんうん、なんかでもそれでもけなげなところがやっぱりこの記者さんには刺さったのかなと、ね、いいですよね。その可愛さに気づくのもそうですし、まあ、それこそ攻め の、 そのやたちゃんの方にもなんかまた新たな気づきがあったというか、それぞれで新しい気づきを、ね、読み直すことによって得ていて、やっぱこの方は読み返しても正解だったと思いますよ。いや本当に本当に私個人としてもそう、なんか当て馬もだいぶキャラ濃くてね、いいですよね。そうなんですよ、挟まってくる話も。そうでした、当て馬に対しての感情ももしかしたらこの方変わっていたかもしれないので、ちょっとそうですね、いろんな登場人物に対してどう思うのかという、はい、こちらも全3巻ありまして、もう巻を追うごとにどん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 ラブリーなお話になっていきますので、うんうん、はい、ぜひこれを機会にもう一度読まれてみてはいかがでしょうか。はい、ということで本日は、再読して魅力にドハマりした BL を紹介してまいりましたが、はい、いやなかなかね濃い話がいろいろ、結構こういう話ってちょっと人に言いづらいところもあるじゃないですか、ちょっとマイナスなところからっていう感じになってしまうので、でもそんなことないんですよね。いやなんかもう皆さんも深い懺悔とともに、うん、あの良かったっていうことがね、うんうん、伝わって良かったなと思います。皆さんもぜひなんか再読してみると、はい、なんか良かったなと思ってた BL でもまた違うように見えたりとか、なんかこう新しい気づきがあったりすると思うので、私は結構再読推奨派ですので。いや分かります、何週もね、はい、読んじゃうのがやっぱ BL のもう醍醐味というかなんでぜひぜひあのこう 何度も読んで深みをねこう味わっていただければなと思います。今回紹介した作品以外にもまだ記事の方にですね、あの載っておりますところがありますので、ぜひぜひあの概要欄のリンクから記事にもアクセスしてみてください。それではバイチルー。